仕事内容的にはきついですか？結構そうでもない。いやー、そうまあ普通に勝利はまあ覚えるだろうみたいな感じ。いや、もう今日はこことこことこに車持って行ってって言ったやつ、車を3台積みに積んで持って行って下ろすだけなんで。これですね。石置かれてます。着きました。今日は寒そうなんで南賀のダウンの寝袋とコットで寝ますわ。何度ぐらいになるんだろうなこの辺な。暑はないと思うけどまあいいでしょう。あ、通っとるかな。通っとる。通ってないですか。まだちょっあれざるにあげて水で流水で流水でカゴがここにあるんで。結構な量あるんですね。うわ、なんかまあこの偉い偉い。じゃあもう今日もお疲れ様でした。運転ありがとうございました。はい。ブローテうまっ。結構塩効いてないですか？あんま効いてない。日本人ならお米食べろ。あっちいなおいこれ。日本人ならお米食べろ。まあちょっと蒸らしで。フライパンに混ぜる。あれそのままいかんすか？そのまま乗せるんですか？焼けんすかね。いや、いけるかな。やばそうだったらまあもう一個フライパン。お、ちょっと焦げた。焦げる。お米いけます。
焼いた鶏に塩かけて食べればいいんです。まだ探しはキーありそう。ほとんど流木もやラッシュ村ですね。あっちにごつい木があったんですけどね、はい、折れないです。よう燃える。これこの取っ手をねこう両方回したらこう五徳になるんですよ。あでダッチオーブン OK。 あ、はあ、よう考えられた。そうなんです。すごいですよ。でこれ何本ぐらいでした1万2、3000円。ああ、やっぱ結構するんですね。あ、そうですか。僕結構安いなと思いやって買ったんです。高い分類ですね。焚き火台の中で。変形するのが僕すごい嫌でね。あ暖炉もある家に住んでみたいな。上か後入るか。後ろの入るか。ああ、ストーブみたいな。ああ、いや僕は家に備え付けの壁にくっついとタイプ。レンガでついた。そうそう。あ、もうヤンキー。いや、あんなんで部屋があったかなんのかなって疑問があったんです。むしろ上昇気流が生まれて煙突からこう出ていくのにこう空気を吸っていくんじゃないですか。そうやと思うんですよ、あれ。かといって煙突の中も死にますか。そう今でもあれでしょ、暖炉もなんかエタノールの暖炉とか燃料の燃料もやそうだ。4年使ったインフレーターマットがついになってしまった。もうこれはダメだろうな。残念。まあ枕部分のエアも抜きよったし、しゃあないね。いや、この横が普通に別に障害者のも書いてない。
この間一人で柳茶屋でキャンプして帰りとか台風来よったんで、ここ乗る時も風と雨がすごかった。